のセリフみたいな。地球防衛軍の司令官や。司令官がいたんけ、そんなお前。そう、宇宙戦争始まってんねん。始まってるけどやな。司令官おるやろ。司令官とか知らんの？いや、知ってるよ。なんでそれって言うの？司令官やろ。はいはい。じゃあ、そろそろ行きましょうか。はい、俺のせいの。行きましょう。はい、俺のせいの。これはもう壊滅状態だ。何してくれてんねん。なんでエアロスミス歌うねん。宇宙のことやってんやろ。宇宙の司令官って出たらそれはエアロスミスかかるよ。知らんの？かかるよ。かかるねんかかるからこれでやるからな。一回しに行っとこうがええやろ。いや、今